からの提供でお送りします。痛い痛い痛い。これが今のアメリカの状況でございます。アメリカンリーグ、ナショナルリーグ。この辺に日本人がたくさんいたんだから、みんなダメになっちゃいましたよ。今年はインディアンスが強いからね。痛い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 。そうすると頼みの綱は前系で、川崎君はいたりいなかったりする。ベンチだよく見ます。ベンチだよ。さあ、前系はどうだったか。ワールドシリーズ進出をかけたカブス対ドジャースとのリーグチャンピオンシップ。大事な初戦に前田健太が先発しました。痛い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 先頭バッターだと続くブライアントにレフトへ運ばれ、わずか8球で得点を奪われます。